たしました。おはようございます。お騒がせいたしております。歌舞伎カフェ名古屋座でございます。皆様こんにちは。ほい、こんにちは。微妙やな。やるならやる、やらんならやらん。行くで。こんにちは。こんにちは。はい、やらんって決めた人も何人かいますね。はい、よろしくお願いいたします。歌舞伎カフェ名古屋座でございます。お急ぎの方もですね、そうでない方も、のっぴきならぬ御用をお持ちのお方もですね、ほんの少々皆様お目目やお耳をお貸しいただきたく思います。この後ですね、11時、今から11時ですけどね、12時よりですね、名古屋歌舞伎をですね、開演させていただきたいと思います。上演いたしますのはね、演じまするは名古屋三三郎一座でございます。名古屋三三郎一座でございます。皆様、名古屋歌舞伎見たことある方はいらっしゃるかと思いますが、見たことない方もいらっしゃるかと思います。そんな皆様にですね、これより名古屋歌舞伎をほんのちょこっとだけお見せさせていただきたいと思います。それではちょい見せ名古屋座、始まり。時は平安、源氏と平氏の争いが絶えなかった頃、京の鞍馬山に牛若丸という一人の少年がいた。牛若丸は強くなるために鞍馬の天狗に教えを請い、強くなる術を身につけていた。お願いします。まだまだだな。